お父さん、お父陽一は助かったんじゃなかったのか。お前が抱いているのはもう陽一じゃない。いいよ。なんで消えないんだ。あの噂はどこから来たの？みんなが不安に思ったことが噂になる。あるいはそうなってほしいって期待かな。先生。
どうしたの？行こう。面影はありますか？似てるよ、君の悪いところが。一応写真を撮りますから。もういい。貞子、なぜ俺を生かしとく？お前たち親子を見せ物にしたのはこの俺だ。海に返してほしいの。